子猫の地位が始まるよ。遊ぼ遊ぼち遊ぼ遊ぼ遊ぼこっちと遊ぼはえはえはえななこえどうなってるどうなってる高いなんならなんら行ってみようにゃーわーすごーい楽しいはいにゃわーい楽しいにゃはいまたここおーいちこっち出られた。お前大丈夫だったか？にゃ迷っちまって出てくるのに一苦労だったぜ。そうなんだち楽しかったよすげえなお前。ちこっちいるのいや、いるアンとテイラ草で見えねえな。アンとテイのとこ行こおいちうにゃ待てって迷子になっちまうぞ。あれもういねえ。ちあらよかったこっちあいたよあれこっち迷子らテリーも迷子なのよひっちょらねあテリーの声どこあっち行ってみましょうちどこ行った？にゃ声するけど見えないねよく聞いてみましょうエムノラ待ってにゃ逃げ会えたバッタってすっごく高く飛ぶんだねおいおいバッタどこ行ったテリーよ行きましょうバッタはいどこ行ったも迷子だなテイラあっちに会えてよかったこっちもも迷子なんだよ困ったねあんかなどうしたんだろう追いかけっこだよそういうことか待て待て疲れた追いかけっこはもういいよエムノラ待て
と。それっと。はあ、到着。やっと揃ったな。ねえ。草だらけだぜ。すごいね。どうしたあっち。キラキおいちララ。キラキララ。どうしたんだよ。待って。キラキラいた。このまま行ったらまた迷子だぞ。やれやれだぜ。でもどうしよう。そうか。なんだ。キラキラ。待て待て。けいいこと考えるじゃねえか。ママがいつもこうして歩いてくれるの。前の尻尾を見てれば迷わないもんね。みんなでキラキラ追いかける。みゃやっと開けたぜ。ー。おー。キラキラの獲物だ。よーしお前ら絶対捕まえるぞ。行くぜ。あの中だ。うわどうなってるんだ。惜しいね。落ちる。落ちてる？僕たち飛んでる。えすごい！楽しい！気持ちいい！うわ！うわ！あれ？今の何だったんだ。なんだかわからないけど綺麗だったね。また行けるかな。また行けるよ。そうだな。